どうもメイフェイズのリタです。よろしくタムーラです。本日はあの企画が再び舞い戻ってくる。よいしょ。なんだ買い物ですゲーム。やりたくないよな、これな。ドンキホーテで前回やったことがあって、はい、でルールっていうのが、まあ、みんなそれぞれ一人ずつ買い物をしてもらうんですけど、そのお店でね、はい、一番合計金額が高かった人と、はい、ビビりすぎて一番合計金額が低かった人、はい、この二人が全額分を負担しなければいけないっていうデスゲームです。なるほど。あの時はね、まあ、僕が調子乗りすぎて確か一番で、はいはい、そうですね。で、ビビりすぎた北村が、はい、4位やった。4位。そうなんよ、ね、これ4位に支払うのが一番うざいから。一番うざいね。そうなんや。あの時より皆さんお給料も増えてるわけですから。そうなんですよ。懐、はいはい、事情変わってますから。また感覚が違うというわけで、はい、今回のお店はみんな大好き、ビレッジヴァンガードです。あらららら。まあやりやすいっすよね。だからドンキより全然やりやすいよね。何でもやりやすいよね。欲しいもの、ちゃんと欲しいもの買えるわ、うん、そう、ちゃんと欲しいもの買えるから、うん、ただそこで買いすぎても支払いになるんで。なるほど。カズシとかいつも俺がね気をつけないとやばいからね。そうですね、僕はかなりボード上げちゃう人なんで。本当だよ。まあちょっとついてきてほしいな。ただこれ上げすぎても支払いになるからむずいとこない。そうなんだ。ま、巻き添え食らうしな、下のやつら。いや、そうそうそう、いや、そうなんすよ。マジで回避してな、今。え、給料入ったばっかっすよ。給料入ったけど、まあ今後のいろいろね、あるからさ。え、ビレッジヴァンガードで今回は、はい、その鬼のデスゲームをしていきたいと思います。よいしょー。というわけで早速やっていきましょう。タイムぶっ殺すって。とりあえずビレッジヴァンガード着いたんで、はい、まあ、こっからそれぞれお買い物してもらうって感じです。なるほど。ちょっと欲しいメドついてきたわ、俺。ほう。なるほど。なんもないなぁ。いやぁ、ちょっとまだ見てみないとわかんない。そうね。うん。ビレバンはね、これって買いに行く感じじゃないもんね。そうなんだ。そうね。見て、あ、いいな、これいいな、みたいな。パッと買いだから。いっぱい買っちゃうぞー。いっぱい買うぞー。いっぱい買っちゃうぞー。いいねー。いっぱい買っちゃうぞー。みんないっぱい買うってことだもんね。買っちゃうぞってことだね。買いすぎてもうってことだもんね。そうですよ。そうだよ。そうですよ。もうそこの戦いだから。おい、怖え、この企画、ほんとに。まあ、多分、カズシは VTuber コーナー全部買い占めるでしょ。そうだね、あの辺、まず一回見てって。そうね。で、今はエログッズ全部買い占めるでしょ。あの辺一回見てって感じかな。え、うざ。何それ、俺の真似したっていうの。うん。舐めんじゃねえぞ、口頭。どういうこと？口頭？口頭？どういうこと？じゃあビレッジヴァンガード向かっていきましょう。よいしょー。よし。じゃあお前ら準備できてるか。はい。行くぞ。はい。ビレバンチキンです。スタート。さてやっていきましょう。どんなもんかな。あ、ちょっと。どれにしようかな。邪魔くさいな。さてさて始まりました。まあ僕一旦ちょっと欲しいものどうせだったら買いたいじゃないですか。自腹だろうが、まあ、絶対勝ちたいんですけど、まあ、だから欲しいもの一旦見つけてそこで調整していきたいですね。でやっぱりあの時よりみんなお給料も増えてお金も増えてるんで、さすがに前より上がるんで金の金額はね、上限結構挑戦してもいいのかなとは考察してますね。で、カズシとかも多分暴れっからオタク系も多いしさ、こういうグッズ一旦ちょっと欲しいもの探しますね。はい、ということで岩田サイドでございます。よろしくお願いします。これね、ちょっとマジでむずくて、なんちゅんか、なんちゅんやろな、なんちゅんやろな。皆さんのね、懐事情がね、結構変わってきてるんですよね。金額をね、出せるし、やっぱリタなんかはね、今一番お金持ってますから、まあ、リタの暴走読みってのもありなのかなと思いながら、で、しかもカズシね、最近パチンコ買ったんよ。はい、サブチャンでも上がってると思うんですけど。だからね、カズシも結構暴走するんですよ。でね、北村ね、なんせお金がない。お金がないんで、やっぱ北村ね、どっちかっちゅうとやっぱ3位狙いになるのかな。じゃあ早速商品を選んでいきましょう。ちょっとこの辺で作戦会議しようか。みんな人気の少ないとこで、今回そのちょっとね、給料も増えてみんなね、結構金使うようになったんで、ちょっと相場上がって、僕的に1万5000円以上は行きたい。でみんな多分それくらいの気がするんだよね。で僕ね、欲しいもの2つあって、
1個目が小説で、2個目が、手帳、今年の手帳を書いたいなと思ってるんで、その辺頭に入れながら、探していきたいと思います。レッツゴーレッツゴー。さてさて、何を買おうかな。いやー、どうしよっかな、迷うよね。岩がね、多分そんな買えないんじゃないかな。結構ビレバン悩む派なんですよ、岩って。とりあえずリターンは心配ないでしょ。なんだかんだ北村もめっちゃ買うと思うんだよな。まあでも大体、まあ何回かやってるから、大体そのみんなもそのボーダーみたいのは多分なんかある程度決まってると思うんですよね。大体そのボーダーが多分ね、そのぐらいのボーダーが2、3位狙えるボーダーだと思うんだよな。結構ね、そこのね、狙い目がね、難しいとこなんだよ。ちょっとある程度探していきます。そうだな、僕はラットフィンクが欲しいなとは思ってて、こういうのね。これしかないんか。僕の狙い目としてはちょっと部屋のやっぱ強化っすね。僕結構色好きなもん部屋にいっぱい飾ってるんで、それ系を集められたらなとは思ってるんだが、リーバイスね。普通にね、いい洋服も売ってるからいいよね、ビレマンはね。僕らめっちゃ好きで昔からよく行きますね。あ、やばいやばい、あの男はね、僕と系統が似てるんで、ちょっと鉢合わせる可能性あるな。帽子コーナー来てますけども、どっか行けよ。別買わねえし、別買わねえから。バゲットあったね。バゲットって別買わねえから。ちくしょ、バレたくせー。俺がこのバゲットハット買おうとしてんのバレたくせー。いや、これね、結構良かったんですよ。かわいい、かわいい。うわー、これどうしよう。めっちゃいいな、大きさもめっちゃいいんだよな。一応この恐竜のマグカップ、これね2200円するんですけど、これさっき見た、欲しがってたんで買います。2200円ごときって何がわかる。2200円ごときで何がわかる。2200円ごときで何がわかる。うんうん、あ、こんばんは。ね、今ね、手帳はね、いいのなくて、ちょっとしたその、1週間の、あれがわかるような、メモ帳みたいなのは買ったんだけど、あとね、ちょっと良さそうな本も1個買って、でも全然値段足りないんですよ、ここじゃ。だからもうちょい値が張るものを探してるんだけど、これまたないんですよね。もう俺は割と、便利なもの、絶対あっても損しねえだろうみたいなもので、数で稼ごうかなみたいな作戦に切り替えます。その細かいもので集めつつ、1万5000円のラインを行くけども、ちょっと気持ち高めみたいな。にした方が、価値は近づく。真剣に真剣に。真剣でーす。ははは、嫌がる、俺が。まあ、このサイズ僕1匹持ってるんで、今回は買わないです。さてさて。もう1店舗のビルバン来ました。同じレイキタウナーにある。ちょっとね、僕欲しいものありすぎて、破産しないように今気をつける作業ですね。これとかさ、欲しいしさ、ドラクエでもさ、絶対もう買うもん決まったんすよ。とりあえずこいつは絶対買います。はい、これも最高。ちょっとね、困っちゃうな、ビレバー。で、みんな意外と欲しいもんなくて、結局買えなくてとかいうボーダー下がりパターン一番だるいな。うわ、マジやだな、ガチやだからな。はい、ということで、森の風にいたんですけど、森の風、森のビレッジヴァンガードいたんですけど、ちょっとなくて、買いたいものが。ということで、風に来ました。ちょっとね、困っちゃって、あんま欲しいものがなくてさ。大丈夫っすかね。うわ、でも、リタ、なんか、欲しいのなくて、みたいな感じで、ちょっと爆買いできなかった、みたいな。うわ、パターンありそう。パターン青も考えて、ちょっとさらっと見ていこうかな。パターン、青が住んでいる。パターン、青が住んでいる。こういうのいいかもしんない。こういうディフューザー。よくね？これね、こういうのがいいんだよ、多分。ああ、エロいね。ああ、エロいじゃん。こっちか？ああ、エロいな、こっちも。あ、こっち。いいの見っけたぜ。この辺は買わねえとな。財布、あ、この財布なのね。シークレット、あ、これいいじゃん。キーホルダー、アクリルキーホルダーコレクションや。あ、ヘアゴムね。
ありだな。ちょっとこの辺は推し活としてはやっぱ買わないとやな。これ買っとこう。いや帰ってきました。はい。ちょっとガチで怖い。今更になって怖くなってきた。怖いね。怖い。痛くないよ。ボーダーが分かんなすぎてるわ。そうなんだよな。むずかったっしょ。むずいむずい。むずいね。マジ予想でしかない。こっから一人ずつ発表していって、はい、結果が出るわけですよ。はい、ね、じゃあ順番じゃんけんで決めます。じゃんけんだな。負けで。せーの。おお最後だ。おお小さい行動な。うわー怖い。怖いやつ全部当たるってことだよね。気をつけてねみんな表情ね。表情気をつけましょう。俺が一番気をつけない。うわだからここで今北村が発表してなんとなくのみんなのボーダーというか、はい、予想が合ってんのか外れてんのかとか分かるよ、ね、そうだね。なるほど。なんとなくみたいなのあるわな。それかじゃあ行きます、はい、はい。僕ちょっと数多いんでポンポン行きます。あー、うるなるほど、数多いタイプか。数で勝負してます。すごい、数多いって、カズくん。こちらバビーン、はいはい、スケジュールメモ帳みたいな感じですね。あー、メモ帳普通に、はい、曜日が書いてあって、うん、みたいな。こうおもろいの買ってんな。へー、できるよみたいな。まあ、クオリティオブライフ系ですね、はい、なるほど。2個、はい、2点目、はい、せーの、バビーン。バビーンか。あ、サウナハットです。あーいいじゃん。さあどうだ。はいはいはい、かわいいやつ。これ前も買おうと思ったけど我慢してて、はい、あ、買ってやろうみたいな感じ。はい、なるほど、はい、僕見てたし、しかも僕迷ってたんで、はい、金額ちょっと分かっちゃう。分かった。なるほどなるほど。いや、いいのー。なるほど。次どんどんいきますよ、はい、せーの。そんなんだ。尾崎世界観さんのエッセイです。はい、まだまだありますよ。そうね、世界観すごいな。続いてこちら、デリーン。デリーン、デリーン、ラグランですね。ラグラン、はい、なんとなく見えてきたね。いや、もうマジ見えてきて、この後どれくらいアイテムが出るかな。次、はい、まだあると。デリーン。あ、デリンちゃん。え、なにそれ。え、俺手帳欲しくて。おう、手帳がなかったけど、これ手帳の代用になりそうなスケッチブックのバインダーでいろいろできるみたいな。ほう、いくらぐらいすんだろう。はい、あと2つあります。うわ、なるほど。なるほどね、おもろいや。ちょっと勝負出た。いきます、せーの、デリーン。あ、しずかちゃん。これあのスマホの紐ですね。ん、紐。まあ、あー、高橋入れてるっしょ。ストラップ。何それ。そう、あ、あ、これ知ってる。俺何が。俺これだと思ってたよ。うん、めっちゃ短いやつだ。あ、手首、手首。オーミスしてる。オーミス見ろよ、ちゃんと。俺ちょっと見れば分かるでしょ。絶対分かるでしょ。うぜぇ、やばっ。ラスト。はいはいはい、せーの、ポン。え、これディフューザーですね。あー、え、これいってんじゃない。ディフューザーって高いぞ。でかいの。でかいディフューザー。以上です。なるほど。いやー、割といってそうな。俺いってそうな気はするけど、2つは絶対高いで、意外とこの辺安かったりとか。はいはい。じゃあ僕の合計金額を発表していきたいと思います。お願いします、はい、北村の合計金額は15,915円。おお、なるほど。なるほど。15,000。なるほど。はいはいはい。まあ3,000円とか。おお、2,000円ぐらいかな。あ、そうなんだ。これも2,000円ぐらいで、これが一番高くて5,000円。あー、すげえ。5,000円か、はい、15,000円ね。15,000円。いや、なんか今までで一番いい買い物してる気がする。あ、なんかね、なんかすごい、え、なんかうまい買い方、久々に自分出してきたな。すごい、あー、うん、充実した、充実してる、素晴らしい買い物。オッケーオッケーオッケー。なるほど、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。さすがにこれで最下位はないよなって思って出してるんだけど、ね、なるほどね。あー、なるほどね。次はじゃあ一枚いける。はい、私です、はい、ここで大体分かるってことでしょ。うん、そうですね。俺は多分分かんないけど、今と和志がなんとなく見えてくるっていう。まあそうっす、はい、確かに。隠る人は隠る、隠る人は隠る。うわ、怖い。ちょっとやだ、2番目やじゃん。じゃあ私の購入品こちらです。はい、これで収まってます。ほう、本当に。発表していきます。よいしょ。じゃあまずはこちら、ドン。ドラクエのフィギュア。はいはいはい、はい、めっちゃいいね。なるほどね、見たね、はいはい、その辺は僕も見ときました。めっちゃいいの。めっちゃいいの。なんだって、ね、ベロちゃんじゃん。これめっちゃ普通に欲しくて買いました。素晴らしい。じゃあ次、はい、こちら
はい、サウスパークのアクリルスタンド。あ、なるほど。アクリルスタンド、なんかお高すぎ走ってますな。はい、今回は結構僕のヘア強化趣味、うん、なるほど、のものを買ってます。次ちょっと細かいの肉肉しい、こちら、はい、ラッドウィンクのステッカー2枚。あら、趣味ですね。はい、ステッカーも高いからね、ちゃんと。まあね、オプティズムですからね。なるほど。続いてまたラッドウィンクのフィギュア。わあ、結構するぞ。いや、しそう。もう一個持ってんのよ。はいはいはい。で、持ってないやつを買いました。なるほど。ね、次、はい、こちら、はい、どん、ゴジラのスノードームみたいな。スノードーム、めっちゃ可愛くて。あ、本当だ。するかもしれない。どんくらいすんだ。どんなもんかと思うの。いきなり分かんなくなった。いや、分かんなくなった。大体俺の高須のアクスター1620円だからな。ああ、詳しいの、うん、以上です。おお、マジか。以上、結構意外なんだけど。いや、わかんねえこれ。ねえ、どんぐらいすんの。マジで怖いんだけど、この企画。じゃあ発表します。はい、私リタの購入した合計金額は10,578円。おお、2番目に来ました。なるほど。まあいい線ついたし、ね、いいと思う。うわ、なるほど、なるほどね。もうちょい僅差で北までつけたかったんだけど、うわ、ここに開くと間に入ってくる可能性もあるやん。さすがに10,000。僕の考察としては1万上、1万5000も1回したんですけど、はい、なんか飛ばしすぎな気もして、はいはい、マジ絶妙なところ1万2000ぐらいを狙った。なるほど、なるほど。うわすごいな。この3つが結構するんだ。あ、めっちゃ下げ。これ2000円ちょい、3000円、4000円。あ、これ4000円なんだ。4000円。すげえ。おろいねー。これしかも、ちょっと危ない。おろいねー。逆にびっくりした。北村は下回るか、こんぐらいかなと思ったけど。なるほど。逆にね、予想外だから、ちょっとここ2つ怖いな。俺もだってそれ言ったら予想外なのよ。そうだよな。もうリタ、一応ビレバーリタのステージみたいな。いやー、今やな。今どう出んだろう。いや、もうここで、まあ、どっちかかくってる人がいるかもしれない。そうだ、ね、まあ、まあ、3人の中でかくってる人がいるかもしれないっていう。そうですね。だよね。金額は一緒に言うぐらいにするよ、一人一人。分かっちゃうもんね、カズシが絶対に。カズシは絶対。まあ俺は分かるけどな。じゃあいいんじゃね、一斉に答える。まあ岩が全部一回出すだけ出して、はい、で俺がこっち出して、出してで一斉に。ああやだー、なんかまあそっちの方が絶対おもないんだけど、わかりたい自分がいるやん。先バレですか。そう、先バレしたかったんだけど、今回はそれでやりましょう。そうね、そっちの方が鼻肩立っちゃった時間めちゃくちゃ面白い。動揺がすごいぞ。大丈夫。じゃあ先に岩からしよう。岩の購入品を言って合計金額は一緒に言うようにします。はいはい、そうですね。僕たちも楽しみたいんで。了解です。多分視聴者さんもね。視聴者なの、そっちの方がね、顔とかで分かっちゃうから。確かに。岩田五郎丸の購入品紹介していきます。はい、頼むぞ岩。まず一つ目、こちら、たらーん、バケットハットです。はいはいはい、まあ、これめっちゃいいんですよね。あー、釣りでも行くんか。発表してくれ。そうそうそう、早く。じゃあ次2人目、はい、こちら、おつしょーい。おやつカルパス見たって、この間サブちゃんで。めっちゃ余ってるやん。これはマジで欲しかった。はい、てる。今んとこし、うわ、安いと思うぞ。そうだね、全然だよ、まだだと思うよ。とけ、こちら、どどーん。あー、はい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 、ヘッドマッサージ機みたいな。はいはい、ゾワゾワするやつな。そうです。こんなのいくらすんの、わかんねんだけど。これは安そうだけどな。じゃ次、まだあるよね、さすがに。ラスト。え、でかいってことか。それか、大ミスしてるかか。でかい、でかいでかいでかい。ドスンドスンって、ドスンだ。いきます。え、怖い。ラスト、でかくない。ラストです。なになになに、はいよ、はいよ、してくれ。せーの、こちら。うわぁ、なるほど。色赤の漫画です。え、結構じゃない、足りない分。これ新品だよね、ビレバンって。新品新品。はい。え、待って待って、待って、これやばい気にしてきた。ふぅ、まあこれで以上です。なるほど。はい。めっちゃ頭計算してる、なんとなくで。やばい気がするぞ。わかんないわかんない、わかんないっすけどね。じゃあ次、カーシーさん。カーシー、もういっちゃおう、考える前に。多分そうだね、計算しない方がいい。やべえぞこれ。じゃあ私めの商品紹介していきたいと思う。
いや、カズシもねでかいぞ。でかいでかいでかいや、カズシは毎回こういうのおもろいから。いや、そうっすね。いきますよ。はい。カズシってさ、意外と暴れてるけどさ、いい感じでこの企画逃げるのうまいんだよね。そうだ、それが俺マジで怖い。確かに。まあ、その傾向を読んで今回感覚設定したっていう感じですね。行くよ。いや、一回行くよ。一回行くよ。まず一品目こちら。何それ、なんだ。ボディケアガンアフィロファー。ボディケアガンアフィロファー。値段読めなすぎる。マジでわからん。マジでわからん。これはもうあの電話みたいな感じですね。おバカ野郎。あ、電気マッサージ。あ、電気マッサージ、ね、本当にそんな感じで。あ、ごめんごめん、そっか、うん、そう、別に俺が悪かったから。そう、このあのボタンを押して震えるよ、うん、で、カラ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 ーって。え、カラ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 ーって。絶対違くない。次、二品目。はい、ファンディアップローラーリナージュ。なんこちらです。ビガンローラーっすね。マジで。こいつ相場わからんところついてくんでうまいじゃん。美容業界の相場わからんって。いや、わかんないな。今回はボディに対してケアしていこう。いや、めっちゃいいよ。なるほどね。これはもうあの高顔を目指すためということで。そして3品目ドーン。加湿器。おー、めっちゃいいの買ってるよ。これはね、俺めっちゃ必要で最近。確かに喉悪くしちゃうんで、はい、結構歌い手でもあるんで。違うです。あ、違う、すいません。いや、加湿器わかんねえな。この3人ちょっと怖いっすよね。いや、でもこれだけでも俺よ。次、4品目。4品目チキップダンサーズのアクリルキーホルダー。めっちゃいいよ。おお、推し活に行きました。これどれか入ってるか分かるんですけども、この推し活ですね。なるほどね。これ次、はい、ラスト。うわー、ラスト読めない。わかんねえ。これこれで読むけど。確かに。そうね、チキップダンサーズのヘアボム。なるほど。え、それラスト。それラストです。ちょっと待って。わあ、そうくるか。え、わかんねえ。いや、マジでわかんねえんだけど。これこれわかんねえ。俺と北村ちゃんと怖い位置にいんだよ。そうだね。2位と3位が抜け、おごられかくて、おごられかくて、で、1位と4位が全負担。そうです。いくか。ちょっと頼め。もうずらっていっちゃう。1万1000みたいな。それではじゃあ、はい、岩戸と和志の合計金額を発表します。はい、せーのでいくよ。せーのいくよ。せーの、18,048円。待って、なに俺と和志や。うわ、僕は12,298円。うわ、計正計18,43円。うわぁ、つまり、つまり1 2 3 4。よっしゃー、よっしゃー。マジかー。いや、これはね、みんなすごいわ。やばすぎこれ。やべ、脳中出た。脳中出たわ。いくー、めっちゃ予想外のこと起きまくってないか。起きてる。確かに。もう俺はもうちょっと上だなと思ったんだよね、俺より。12,298。同じ考えだったんだ、岩と俺が。マジかな。俺がね、低かったんだよ。カズシと俺ギリギリで戦いしてるか。絶対に2人は1万以下いるんだろうなと思ったんだよ。いや、俺思った、俺思った。最下位が1万以下だと思った。さすがに思ったね。みんなちゃんと底上げしてきたな。いや、全然俺だけ予想違うわ。そう。俺だってもう1位が1万、あ、2万だよ。全員万超え当たり前だと思ってた。なるほど。いや、それはもうシフトチェンジしたのがすごいわ。いや、ミスったー。マジでかっこ悪すぎる。俺最下位はやばいって。初めてだよ。で、北村と和志おごり決定。よっしゃー。待ってよ、4万超えじゃん。1人2万じゃん。じゃあ合計金額でも発表しますか。よっしゃ、じゃあ合計金額の発表します。4人の合計金額は5,634円。マジで。2万5,000円の買い物じゃないよ。うわ、マジでっけえ、それパチンコ打たしてる。ちょちょちょ、それ意味わかんないから。また俺と北村じゃん。北村さんとカズさん、ありがとうございます。ありがとうございます。うわ俺ら有馬記念からマジで運命じゃん。しかもこの2人が勝ってんだもんな。やべえ、朝開いたよ。やべえ、2人とも。いやむず
回はすごかったわ。すごい面白かったね。いい戦いでしたね。うわ、脳汁出た。脳汁出たわ。待ってよ、何か。待って待って俺、軍資金なくなっちゃうよ。全部軍資金やさっき、あれが軍資金でも勝ったよ、この前5万。もうなくなったよ、メースで。はい、というわけでこの動画が少しでもいいなと思ったら高評価、コメント、ツイッターとインスタのフォロー、そしてチャンネル登録をよろしくお願いします。お願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。よっしゃー、やったー、右打ち。あ、当たってるよ。